トル開始だ。だんだんだん決めろ一発バンバンバン。心震える Let's get started。 楽しんでバトって勝ち抜いて笑って心が弾む。たまるエナジーこんなにも宇宙でどこまでも宇宙で心が踊る。バトルが Ready Go。 誰も知らない冒険が今スーパードラゴンボールヒーローズ。最強最悪の戦士襲来、壊滅する第六宇宙。油断するなよトランクス。はい父さん。僕女の子を使おうかな。いいわね、私もそうするわ。こいつらの体は僕たちのものだ。一体何が起こってるんだ。気をつけろ、奴ら俺たちを狙っているぞ。クラッシュブレイク。スマッシュブレイク。父さんどうすれば。構うな、倒せ。この体使えるわね。サイヤ人だからね姉さん。嫌な能力だな。私たちはツフル人が超科学で生み出した最強の人工生命体。そう、あらゆる戦闘プログラムをインプットされているのさ。だけどツフル人の奴ら僕たちの強さを恐れた。ひどいでしょ、勝手に作って勝手に壊そうとして。そんなの許せない。その体を返してもらうぞ。父さん今のうちに。そうか、二人が引きつけている間に。今です。二人ともしっかり。はい、なんとか。大丈夫ですか。お前こそ。残念だったね。面白かったわよ、その必死なところ。くそー、なめたまねを。
宇宙の種にはもうエネルギーが満ちている。誰だ貴様は。俺は全王を倒す者、ハーツ。この宇宙の種で全王海王神を破壊神をぶっ潰す。バカだ、できるわけがない。できるさ、俺だからな。そして人間の真の自由を手に入れる。最高だろ。何が自由だ、矛盾してるぞ。俺矛盾してるからさ。一体何をするつもりだ。お前たちも宇宙の糧になれ。あの子たちは僕らがもらうよ。だって強いんだもの。まだ遊べるわよ。いいだろう、君たちが望むなら。そんなめやがって。さあ次の宇宙へ行こうか。ザマス、一緒に来い。俺たちと夢を見よう。よかろう。だが言っておく。私に命令するな、人間。ザマス、なぜあいつが。そこの君、宇宙最強の男は誰だ。君が思う宇宙最強の男は第11宇宙のジレンか。心を読んだのか。どいつもこいつも俺たちサイヤ人をあっさり出し抜きやがって。頭にくるぜ。一体何してやがるカカロット。最強の人間か。会ってみようじゃないか。準備はいいですか、悟空さん。おう、いつでもいいぞ。第11宇宙で暴れる悪の戦士たち、オラが復活するっきゃね。次回スーパードラゴンボールヒーローズ、悟空復活、衝突する最強と最強。絶対見てくれよな。